痩せがえる、負けるな一茶、これにあり。一茶。秋深き、隣は何を、する人ぞ。芭蕉。山は暮れて、野は黄昏の、すすきかな。武尊。三千の、俳句をけみし、柿二つ、四季。梅一輪、一輪ほどの、暖かさ。乱雪。雪の日の。隅田は青く。都鳥。四季。俳句は、各季節の特色や美しさ、寂しさなどを短い形式で効果的に表現しています。短い言葉の中に、深い感受性や風情を詰め込むことが求められます。演題は、隅田川です。この俳句を詠嘆してみてください。車夫袖引く、インバウンド、隅田の部。車夫袖引く、インバウンド、隅田の部。この俳句は、日本の都市風景の中で、伝統と現代性が交わる瞬間を捉えています。車夫がインバウンドの袖を引く様子は、人力車が古き良き時代を象徴し、一方で、国際的な観光客の存在は、現代のグローバルなつながりを示しています。ご視聴ありがとうございました。